始まりますね、お姉様。ええ。幾戦争、神対人類最終闘争、ラグナロクの開幕を告げるこの時を。ルールは簡単、人類か神か、どちらかの死。第1回戦、神々の説法。神ならば誰もが言う、あいつのマジが見てみたい。超最強トールシーン。雷神トール様、やっぱり無理っすよ、お姉様。私が戦場で出会った中で最強。そして神々に挑む人類代表、バカどもの戦法は、700万年のプライド。うまい。聞かせてくれ、この男を置いて他にいるか。いや、私たちが倒さなければならない相手は。さあ、人類の存亡をかけて、神対人類、神側戦法、不老の最強神、イカズチのバーサーカー。そして対する人類戦法は、これぞまさに最強対最強、スタンドのボルテージも最高量。どう、神の野郎なんざ、さっさと引きにくりし。少々下船。三国志最強というならば、軍略など総合力で言えばそうかもしれません。我ら三国時代の最強にしても、呂布軍の奴らは相変わらずですな。殿、我も皆もここにおりますぞ。この目で見られる日が来るとは、来るとは。人間が神に勝てるわけない。やはりゲルもそう思いますか。だからこそ正気が人間をなめくさってる、その澄まし顔になめくさってる。ぶち込む、ぶち込む。どれほど。神対人類最終闘争、ラグナロクが始まる。本当に始まる。最強の神対最強の人類の戦い。あら、両者武器を下げ、これは、そしてそのまま近づいていく。相手の出方に興味なしか、様子を見るつもりなど。それでこそ両夫だぜ。最強という生き方ですか。一撃のもとに敵をほぐってきた。して最強、幾戦の戦場を駆け巡る。共に初めて出会う。
すげえ、神と互角だ。トールの本当の力を知らぬ者にの。これは一体電撃？ノーガードだったトールシンが。倒れない。あれをやる気だぞ、トールの野郎。面倒になってきたか？マジかよ。出なければたかが人間一人にあれは使わない。そう、しかし退屈だぜ。こんな見張りばっかじゃ嫌にもなりますよ。確かにここはちょっと平和すぎませんかね。だから実戦さえ始まりゃ俺だってしっかり仕事するんですって。自信か？お知らせで来るぞ。そのとしかつてない大軍でアースガルドに殺到した。巨人たちの襲撃って、この壁や門は大丈夫なのかよ？大丈夫。後から湧いてくる。ここで食い止めるんだ。住民たちに手を出させるな。巨人どもよ、ここから先は。アースガルズへの巨人の侵攻は全て単体によるものだった。巨人はその時を待っていたのだ。アースガルズはまさに壊滅の危機に瀕していた。その外まで奴らが、奴らが、もうおしまいだ。あの、ちょ、何を。もうダメだ。他の誰も彼もがたやすく破壊される中、トール、66体の敵を独力で殲滅。以降神々はトールの栄誉を語り継ぐため、遊びは終わりじゃな。だな。刀身の雷、トールハンマー。トールハンマー来た。ダンサーのやっぱ最高。これがゲル、立ちなさい。姉様、私もう無理っす。しっかりと見るのです。人類と神の歴史が変わる。お前なかなかいいぞ。な、嘘だろ。へえ。見たか、神ども、我が殿。トール様が人間相手に傷を負った。もし生まれた時と場所が、いや種が同じならば、友と呼べたであろうと。三国志によれば、呂布宝泉は五元軍九元家、現在の内モンゴル自治区の人とさ、一つだけ確かなのは、物心ついた頃より強き相手を欲して広大なユーラシア大陸を前進。最
強の相手を求め、それを繰り返すうち、そして34年に及ぶ旅路の果てに緑光線はついに曹操殿に天下を与え。了解。いいな。この天下において己の最強を悟ってしまった絶望ゆえ、退屈で死にそうだ。やっと会えたぞ。全身全霊ありったけの力で戦える相手。能力放線が。あんなにも楽しそうに、なぜ人間ごときが神と互角にやれるのかということですか。それもじゃが、もう一つ理由はありえんのだ。神の武器と打ち合える人間の武器。いやにおるわい、悪きゅうれの小娘。それはラグナロク開始前。人類の戦法は呂布。山ほど人の命を奪っておいて退屈だとか言い出すやつっすよ。無論不可能です。不可能。無論人間が鍛えた武器などその前ではおもちゃも同然。無理無理。バケ戦だ。では逆に神の武器を持てば。え、これは。お召しでしょうか、お姉様。お姉様たち、一体何をなさるおつもりですか、お姉様方。It's a party time.